何でもね、美味しいのは美味しいよ。やっぱりなんでかっていうと、ほら、明板水につけてないから。明板ってわかる？塩水みたいな。塩水と違って少しケミカルを混ぜるのよ。なんでかって言ったら柔らかいじゃん。形が崩れないように。で、この塩水の割合っていうのが、そのウニ会社の生命線。塩水に入ってる、パックに入ってるやつもありますよね。あれこれ。あ塩水ウニね。そっちの方がうまいですか？うまい。塩水ウニはうまい。なんでかってやっぱ明板つけてないから硬くないし柔らかい。Like one order, one piece. 食べる？うまいぞ。どこどこ出てないけど。そうだなお前。これメスとオスとがいるんですよ。メスオスはこれないね。俺知らないよそこまでは。これじゃあセナバーバラ。これは多分サンディエゴじゃない？サンタバーバラだったか。このエビモドもセナバーバラです。そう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 。Okay. That's right. ほら、なんて言っても俺はこの殻が欲しいんだよ。迫力あるじゃん。そうですね。普通は殻残してこうやって切ってるけど、普通はポンって入れてカラッてやればいいから。ただだから今回はディスプレイのためにこういう中になんか入れるんですよ、ウニ以外に。ウニ以外っていうかほら、刺身でほら、これ殻抜けたら喜ぶじゃん。こっちの人たちは気持ちいいから。Very sweet, man. Do you like? I've got it in the container before. Never seen it.これはもう縦白みたいな。そう。今日は塩水だね。お水はあまり良くない。水がボケるから。あとはこれも綺麗にもっと。よく洗って。